スタッドランスの伊藤純也、ロイター。フランス一部、スタッドランス0対0ニース、第28節。7日 MF 伊藤純也、31、が先発したスタッドランスは、ニースとスコアレスドローに終わった。写真、ニースと引き分け、試合後話すスタッドランスの中村と伊藤は前半14分。武器からの攻撃の組み立てで、自陣でボールを受けると左サイドをスピードに乗ってドリブル。2人の相手 DF を抜き去り、一気にペナルティーエリア内に入りクロス。前半19分には縦パスで味方の相手グキとの1対1の好機を演出するなど、存在感を発揮したが、好機を得点につなげることはできなかった。伊藤は先発フル出場。日本代表 MF 中村敬斗、23、は後半18分からピッチに入った。